平井美奈子3月31日から2004年3月3日は、日本の声楽家、歌手、同様歌手、音楽教育者。旧姓、早川1923年東京音楽、学校保卒。加卒。1925年度研究科卒。1925年8月函館市で、元織長代、緑、君子、吉田政風、早川美奈子による演奏。 1927年10月日本初のプロ合唱団、ボーカルフォア合唱団創立。法政大学音楽部創立メンバーで、バイオリニストの平井誠と結婚。1929年10月日本青年会にて、東京帝国大学経由会創立10周年、記念演奏会に出演、シベリウス、秋の夕べを歌う。1930年2月武蔵野音楽。 学校創立1周年記念大音楽会で与え賞を演奏。1931年日比谷公園、新音楽堂にて、法政大学航空部法を飛行出発式に出演し、離陸の歌歌劇、ミニオンのポロネーズを独唱。同年、松平の東後、平井は内田栄一らとボーカルフォアを運営した。1932年11月日比谷公会堂にて、ボーカルフォア。 リゴレット公演。1933年函館市で、内田栄一、南部高根、平井美奈子による演奏。1936年3月日比谷公会堂にて、ガブリエル・フォーレ作曲、チンコンミッサ曲日本初演、ジェームス・ダン・平井美奈子、大田黒守に、内田栄一、広田龍太郎。ボーカルフォアは他にも主にオペラの研究並びに、紹介をなし、ベルディ、 椿姫マスカーニ、カバレリアルスティカーナなどの自主公演を開催、後には、藤原義恵が主催する、藤原歌劇団や1940年の山田工作、夜明け初演への出演など、戦前のオペラ活動に大きな足跡を残している。内田栄一や平井などのメンバーは、その後、声楽家として、国民家の録音や指導を行い、戦時期の歌の広がりに寄与していた。 1941年、昭和16年日比谷公会堂にて、東京市民音楽院大音楽会に出演。教育者としては、戦前に中央音楽学校で声楽教師を務め、再起を指導。1942年4月当時、東京女子高等支配学校教授。戦後は、上野学園大学教授。 1966年音楽教育者の福田康子、作曲家の柏木敏夫、声楽家の森敏隆、マリンバ奏者の安部慶子ら数人の友人たちと共に、東京音楽研究会を結成。東京学芸大学名誉教授、上野学園大学名誉教授。1974年君三等随法賞受賞。2004年3月3日営民。101歳没。 夫の平井誠は、末延べ3時の実定で、法政大学卒、川崎新宅勤務。カテゴリー、日本の歌手カテゴリー、日本の女性歌手カテゴリー、日本のソプラノ歌手、平井美奈子。ありがとうございます。